10分でわかる甲州征伐。8、4日、勝頼本隊は小山田領との境である笹子峠に到着しました。そこに信繁の使者がやってきたのですが、使者は思いもよらない発言をします。小山田領に入れることはできない。信繁は勝頼を見限っていたのです。勝頼本隊は岩戸の城を目指すのを諦めました。彼らは真田昌幸の居城岩櫃城を目指すことにしました。この時の勝頼本隊はわずか40人ほどでした。それでも彼らは険しい山道を歩いて岩櫃城を目指します。ところが11日、天目山で滝川隊に見つかってしまったのです。